の周りにも一人も収監されてないので、このニュースの信憑性とちょっと問われているのではないかなと思います。では早速本題に入りたいと思います。まず、新疆のウイグル人の受けている待遇です。で、簡単に言うと、生まれてから亡くなるまで VIP の待遇です。なぜかというと、まず、皆さんご存知のように、新疆って中国は一人っ子政策があります。で、ウイグル人は除外されています。で、周りの人はみんなもう二人っ子家族が多いです。例えば、皆さんに高校の友達の写真を見ていただきたいです。皆さん見えますか？見えますか？見えますね。はい。見えてます。これ高校の友達です。一番これは私ですね。is that この子は is that、弟一人います。ズルプカール、妹、メルハバ、弟。彼の弟は私のいとこの妹と同じね、年齢なので、ちょっと、で今後、紹介しようかなと思っています。で、このディリアルはお姉さんいます。で、ムスタファちょっと忘れちゃいました。ごめんなさい。はい。あと、この子、イルノール、お兄さんいます。お兄さんは私のいとこのお兄さんと仲がいいので、友達になりました。これ、私の家族の孫です。私の祖母です。いとこの妹。彼女今、もう一人の妹、あります。で、私の弟、これ多分何年前かな。で、お兄さん。で、この子は、祖母の、アクスという、南新疆の、いとこ、弟の娘です。彼女にもお兄さんいます。はい。ありがとうございます。なので、最近強制的に不妊手術を受けさせるというニュースもあるんですけど、それはありえないです。無視してください、そういうニュース。で、亡くなるときも VIP 待遇というのはどういうことというと、漢民族は、火葬されます。で、ウイグル人ってイスラム教なので土葬されないといけないです。そうしないと地獄に落ちちゃいますので、なので新疆には実は、ムスリムの墓地があります。専用の墓地があります。私の祖母と、今亡くられましたけど、祖母と祖父はそこに送られました。で、この生まれてから亡くなるまで、この間でどういう待遇を受けているかというと、まず2017年の、12月、新疆は12年義務教育を実現しました。幼稚園から中学校まで無料です。で、高校、もし沿海都市の、広東省、上海とか、北京とかこういう発達しているところの高校に行きたい場合、いい施策があります。その